三浦君のことが大切でたまらない。いつもの日曜日は4時半頃に自然に目が覚めて、蜂蜜いっぱいのホットレモンを飲んで、あれ？なんか三浦君の匂いがする。あ、ぴったり4時半に起きた。すげえ。俺が起こすって言ってたじゃん。そんなビビる？だって急に目の前にいるから。今日は全然いつも通りじゃない日曜日。急にじゃないよ、5分前からいるし。寝顔眺めてた。2泊3日で彼氏の三浦海君が泊まりに来ています。ね、寝言とか言ってなかった？言ってないよ。でも手は絡めてきたな。まあ先に触ったのは俺だけど。ごめん。話さなくていいよ。このつなぎ方気に入った。いつもこうしてたい。今日も可愛いね。さあ起きよ、朝弁しよ。あ、使わせてもらったベッドのシーツ類剥がしといた方がいい？いや、いいです。そう？甘い！やだ、ラブラブね。青春だわ。お母さん、いつから？なんでそんなところに？早く目が覚めたから植木のお手入れしてたの。鍵開けて。嬉しいわね。あれ、羽化にだけ見せる顔なんでしょ？うん。三浦君、昨日は大変だったじゃない。問題を掘り起こして、自分の気持ちに向き合って。お父さんに会いたいか？また会ってどうするんでしょうか？調べよう、お父さんの居場所。少し。会いたい。前を向けた。全部。あなたと一緒に。嬉しいわね。嬉しい。あ、みかんちゃん。あ、その写真俺にも。あ、はい、お父さんのために印刷してます。そうか、そこまでしてくれるのか。ああ。もっと好かれたいんで。大切になった。うん。